聞き旅2000 miles。 聞き旅2000マイルズ、旅人の柴田幸子です。今日はですね、ここから信濃鉄道に乗ってゆったりとね、列車の旅を楽しみたいと思います。何ですかこれ。これサイコロ、しかもアルミのボールに入ったこのベタな感じですけど、なんでサイコロが出てるんですかこれ。やっぱ聞き旅なんで、普通じゃ面白くないんで、今回はサイコロを振っていただいて、その出た目の駅へ行きましょう。道理で台本薄いと思った。ペラペラじゃないですかこれ。ね。本当にこれサイコロ振って出た目の数の駅に行く。そしてそこの駅の周辺のお土産を柴幸がゲットしてください。ゆるいよ。大丈夫ですかそれ。それ番組成り立ちます？責任私取れないですけど。これはやっぱりディレクターが。私ね、久しぶりなんですよ聞き旅2回目でね、今後お声がかからないんじゃないかっていう不安があるんですけど、まあいいか。信濃鉄道が北陸新幹線の高崎長野間開業した20年前に開業した鉄道となりまして、でその20周年の記念事業の一環で軽井沢の駅中をリニューアルするというような記念事業を行いまして、で昨年の10月にこの軽井沢駅の旧駅舎が開業しました。旧駅舎の建物自体はもともと軽井沢町様が所有していた記念館、明治時代の軽井沢駅舎を復元した建物なんですけども、そちらを信濃鉄道の方でお借りして、で改札口を設置して実際の駅として復活させたというような事業になります。なんかおしゃれじゃないですか。あれなんですか？はい、あれはですね、信濃鉄道の観光列車で六門という名前の電車になります。信濃鉄道の沿線の有名な戦国武将の真田家がいるんですけど、そこの家紋の六門線から由来になっておりまして、濃い赤色の列車なんですけども、あの赤色もですね、真田幸村の甲冑の赤備えというものをイメージしたものになってます。で車内はですね、長野県の木材をふんだんに使ってまして、かなり落ち着いた車内の中で沿線の有名なお店のお食事もお楽しみいただけるというような列車になってます。はいはい、コロンコロン来ました。行きますよ。はい、行った。2ということは、信濃お岩ケーキ。はい、そうです。山本さんも一緒に行ってくださいますよね。じゃあご一緒させていただきます。よかった。ちょっとなんかほっとしましたけれども、どうだろう。お土産を求めてじゃあ行きたいと思います。レッツゴー。ちょっと待って、信濃お岩ケーキから何もない感じ。ちょっとずいぶん何もないけど、ちょっと歩くと大きな道沿いに出ると何堀達夫文学記念館とかね、そこまで結構あるよ、地図見ると。あるな、ね、あるなじゃないよ。あるなじゃないよ、サイコロ。じゃあちょっと堀達夫文学記念館があるっていうことなんで、そちらまで行ってこようかなと思ってるんですけど。お気をつけて行ってきます。ちなみにどれぐらいか結構離れてますよね。地図見る限りではね。10分もちょいかかるかもしれない。でもそんなもんですか。意外にいけそう、だからサイコロの旅こうなるんだよ。もう本当にどこまで歩くの。ちょっともう堀達夫記念館全然出てこないよ。もう今もう木に囲まれたなんか木のトンネルの中ね、歩いてるみたいな細い道で、完全に別荘エリアですね。ですね。ありそうですか。でも看板出てきた。やっと看板出てきたよ。そもそも記念館は入れるんですか、僕ら。知らないよ。だって全てガチ旅だから。ちょっととかって何？行くかもしれませんみたいな、そういうのもないの？ない。ちょっと待って、ここまで歩いて、まさかのサイコロで止まるとは限らない。ちょっと待って、まさかの記念館に入れないっていうパターンも考えておいた方がいい？ゲットしましたよ。これ説明しちゃっていいのかな。じゃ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 ーん、一筆箋です。これね、しかもね、堀達夫さんの詩が4種類入ってますよ。いやー、信濃岩家の駅に戻ってきましたけど、山本さん、10分じゃなかったですよ。失礼しました。田中駅？今乗ってる、定期の普通の列車だとそのままの速度で走っちゃうんですけど、
観光列車6門とかだとあえてそこでスピードを落として、ちょっとゆっくり見てもらったり、だいたいこの辺りで1回開けてきて、わー、すごい浅間山がわーっと目の前に広がってる。田中の駅に着きましたけれども、もう駅前ロータリーがあったりとか、結構観光地っぽい。これはそうですね。なんかでもちょっとこの街並みっていうか、このね、家の並び、あ、何ここ、お菓子、花岡。今ですね、花岡さんの中に入ってきたんですけれども、なんと行き当たりばったりできましたが、お店の方がですね許可を出してくださって、すいません、いきなりで本当に、いえこちらこそごめんなさい、どうぞご来店いね、ただいてありがとうございます。もうサイコロ振ってきちゃいましたありがとうございます一押し、どのあたりですかね。一押しですね。当店はくるみを使ったお菓子が有名なので、くるみの醍醐味っていうチーズケーキですとか、あとくるみの初恋ですね、ほんのり甘いお菓子が有名なので、ぜひご試食いただけたらな。すごい濃厚で、やっぱりくるみのこの食感とね、ありますか？よあるよかったです。すごいちょうどいい甘さ、これ欲しい。来ました。じゃあ3投目いきたいと思いますよ。うわよーし、怖い怖い来い、といってこうこととはは田中だから、大家信濃国分寺いきますか。行きましょう踏切渡って向こう側、確かにでも住宅地っぽいですね。お家たくさん建っていて、割と新しめの、ね、家も多いですけれども、ちょっと待って、早速なんかオープンってちょっとおしゃれなね看板が出てきた。嘘、雑貨&アロマ平屋、平屋かな、平屋、本当だ、そう、建物が確かに平屋だ。早速中にね入ってきたんですけども、すいません、急で取材許可いただけたということで、本当に行き当たりばったりでやってる取材なもので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。雑貨&アロマのお店ということで、いろいろあると思うんですけども、でまたね、こうハーブティーなんかも売っていたりとか、いろんなものがありますけれども、アロマストーンっていう、フレグランスストーンっていう、これはどういうものになるんですか？これはうちで手作りしているものなんですけれども、石膏でできてまして、でアロマを垂らしていただいて、でそこからこう香りがほのかに広がるので、香りをこう火も何も使わずに楽しんでいただける、そういう石ストーンになります。柑橘系のベルガモットとボトルの、これすっごい自信のあるお土産になりました。じゃあこれにしましょう。せーの、いけ。おお、3が出た。3というとね、ちょっと行ってみましょうか。今駅がお土産が売ってる感じは残念ながらしないですね。テクノ榊でしょ今、ってことは1234566出たら終わりでございます。終わりでございます。これはもう腕ブンブン回して6出すしかないですね。本当お願い。番組尺的にももうだいぶやばいんですよ。みんな疲れてる、相当疲れてるね。今日結構歩いてますよ。じゃあいいです、私の右腕、皆さん信じていきますよ。6ね。そう、 6コールないの？6、6、6、はい、せーの、5でした。買ってきましたよ。あんずの里の干しあんずにしました。さすがね、あんずの里物産館というだけあって、もう本当にあんずに関するいろんなもの、干しあんずもそうですし、あとあんずドレッシングとかね、それからあんずのソーダとか、飲み物にもね、いろんなこうあんずを使ったものとかたくさんあったんですけれども、干しあんず、ドライフルーツは女性大好きですから、これだったらスタジオでね、なんかちょっとつまんだりもできるでしょうし、見た目はちょっとちょっ
とですけど、いいんです美味しかったもんね、試食してみたら。ということでこれはね絶対ねドキンちゃんにもね満足してもらえるお土産だと思います。信濃駅着きました。ゴールです。本当にね今日はねほぼ丸1日かかってねここまで来たんですけれども、本当にサイコロを振ってガチで来ました。ここまでこの企画意味あったんでしょうかちょっと思いますけれども、でもねこう決めないでこう歩いてきたことによっていろんな出会いもありましたしね、そういう意味ではすごい楽しい一日でした。ぜひ皆さんもこの信濃鉄道の旅体験をしてみてください。ということで、聞き旅2000マイルズ、旅人は柴田幸子でした。バイバイ。